こんにちは、ミッキーです。今回は極上体験のお店を厳選、横浜カフェ5選をご紹介していきます。関東屈指のデートスポット、横浜みなとみらい。2022年末にリニューアルオープンをした横浜赤レンガ倉庫を筆頭に、観光的な見どころも多い空間ですけれども、2023年夏にはポケモンの世界大会開催に合わせて街全体がポケモン一色になるなど、遊び心あふれる空間になっています。子供から大人まで、そして国籍問わず様々な人が集まる場所ですが、東京とはまた違った魅力にあふれています。特に注目すべきは海を眺められる抜群のロケーション。ぜひ今回の動画を通してそれらも感じてほしいです。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずはじめにご紹介しますのは、昭和な雰囲気が今もなお残る心地よい喫茶店ジュネスさんでございます。横浜駅から京急線で一駅隣の戸部駅を降りてすぐにあるお店で、横浜エリアで喫茶店好きの方には特におすすめでございます。みなとみらい駅、横浜駅からも歩いて約15分くらいの場所にありますので、猛暑や雨天時以外で心地の良い天気の日には歩いて訪れるのもおすすめかもしれません。店内に入るとレトロなインテリアに包まれた趣深い空間が広がっておりまして、ダイヤル式の電話などまさにタイムスリップをしたような気分になります。先代の頃はパン屋さんも営んでいたということでございまして、トーストメニューには特に力を入れているとのこと。人気メニューの筆頭は小倉トーストでございまして、43ミリの分厚いふわふわのトーストに小倉あんとクリームの乗った絶品メニューでございます。続いてサイフォンで丁寧に抽出されるブレンドコーヒーおよびアレンジコーヒーなどのコーヒーメニュー、イリーの豆を使ったエスプレッソドリンク、中でも特にフラットホワイトはお店の自慢でもありますので、ぜひそちらもお試しいただきたいです。ちなみにイリーさんのカフェは以前に東京駅付近のお店特集でご紹介してますので、気になる方はぜひそちらの空間も感じてほしいです。メニューとしましても、先ほど申し上げましたトーストメニューの他にパスタ等のメニューもありますし、あとはケーキメニュー、そしてアルコール類の提供もございますので、そういった部分もおすすめのポイントかなと思っています。さて、そんな中この日いただきましたのはバナナジュースモーニングプレート。先ほどからご紹介していますコーヒーなども気になりつつ、コスパの良い600円のジャムトーストモーニングセットも気になったんですけれども、ジュネスさんといえばバナナジュース、トーストや卵、サラダもつくのはモーニングセットと変わらず、昔懐かしい味わいのバナナジュースは一度は味わってほしい一品になっています。そんなバナナジュースをセットにしていただけますのがこちらのバナナジュースモーニングプレートになっていますので、ぜひ初めて訪れた際にはこちらのメニュー注文してほしいなと思っています。もちろん2度目3度目以降には小倉トーストやコーヒーも試してほしいです。続いてご紹介しますのは、みなとみらいから2021年1月に誕生したデリカテッセン MM マーケット&カフェさんでございます。オールデイテイクミールマーケット、いつも日常のそばにあるデリカテッセンをコンセプトに、朝、昼、晩、カフェタイムといった時間別の楽しみ方はもちろんのこと、テイクアウトでみなとみらいをお散歩しながら楽しめる、そんなお店でございますし、さらに自宅で楽しむなど全ての時間を楽しい時間にすることを心がけた店舗でございます。安心安全を考えた食材を使用し、毎日食べても健康的で飽きのこないメニューを心がけていますので、健康に気をつけたいけども考える時間すら惜しいといったサラリーマンや OL の方、子育てに忙しい親御さんの味方にもなってくれるような、そんな店舗でございます。そういった配慮を裏付けるように、お子様連れの方でもゆっくり過ごせるような広い座席配置の空間が広がっていますので、カフェ利用も快適でございます。まさに至れり尽くせりなカフェに感じました。店内でいただけるメニューも多種多様でございまして、この日いただきましたデリカテッセンプレート、今映していますような様々なデリからセレクトできるメニューの他にも、チキンプレートやアジアン料理、ハンバーガーやパスタにフォーやスパム、
フレンチトーストなどハワイアン&アジアンテイストな特に女性人気が高そうなメニューをラインナップしておりました。他にもフルーツサンドなどもありましたので、カフェ利用の際にはそちらもご検討ください。こんな形で今メニュー表を映しています通り、カオマンガイとかガパオライスなんかもありますし、一方でハンバーガーがあったり、パスタがあったり、スパムがあったり、あとはマラサタというスイーツがあったり、クリームフラッペなんかもございました。特に先ほど申し上げました通り、安心安全を考えた食材が魅力でございますので、日常使いしていただいて様々なメニューを試してほしいような、そんなお店でございます。そんな中、この日いただきましたのはスパムプレートとセットのカフェラテでございます。このスパムプレートにはスープがつきまして、レジ前の先ほど映していましたコーナーで4種類のデリを選ぶことができました。デリの種類も非常に豊富でございまして、迷ってしまうこと間違いなし。その日ごとでもメニューは異なってきますので、ぜひ普段使いにご利用いただいて、それこそテイクアウトいただきながらいろんな味を試してほしいなと思っています。それこそ周辺のベンチに腰をかけてゆっくりといただくのもとてもおすすめかなと思いました。こちらカフェラテでセットになっていまして、セットの場合は少し安くいただけますので、ぜひ気になった方はセットでもお試しいただきたいです。続いては、みなとみらいのマリン&ウォークという施設からグッドスプーンみなとみらいさんをご紹介していきます。過去の横浜特集の中で同じくマリン&ウォークにありますゼブラコーヒーさんなんかもご紹介していまして、そちらのお店もとてもおすすめになってますので、ぜひ確認いただきたいです。ただその時の映像は少し天気が悪かったので、今回の映像の方がより綺麗に撮れてるかなと思ってます。今回ご紹介しますこちらグッドスプーンさんは、店内にチーズ工房を併設したチーズの専門店でございます。以前に立川のお店をご紹介したこともあるんですけども、みなとみらい店の最大の魅力はこのロケーションでございます。本当に海とその青空の景色が抜群でございますので、テラス席でもおすすめでございます。まさにロサンゼルスの海辺にあるような緑あふれた店内空間はもちろん、テラス席でも魅力あふれるチーズ料理を楽しめます。出来たてのフレッシュチーズは特に魅力的でございまして、ランチタイムにはチーズ食べ放題付きになっています。地元伊勢原直送のこだわり牛乳から運ばれてくる毎日手作りのチーズは、低温でじっくりと殺菌した牛乳から生成するのがこだわりでございます。日本では実は生乳からチーズを作れないため、殺菌に工夫を施したようでございます。この努力の甲斐もあり、生乳に限りなく近い牛乳でチーズを作るため、とても濃厚な味わいを試すことができるのがこちらのグッドスプーンさんの魅力かなと思っています。店内の空間は自然をイメージしつつも、自社デザインのインテリアや店名を表現したスプーンのオブジェなど遊び心も溢れています。今映していますのはお昼にいただくことができますチーズの食べ放題でございまして、本当に多種多様なチーズがあります。でスイーツライクにいただくことができますチーズもあって、ブルーベリーソースなんかをかけていただくとスイーツっぽくいただくこともできますので、今回いただいたようなランチセットにはデザートは含まれないんですけども、このチーズ自体をデザートとして試すのも個人的にはおすすめだなと思っています。こちらが先ほど申し上げましたブルーベリージャム、他にはストロベリージャムとか、あとコーンフレークなんかもありました。あとはこちらにありますパンにつけていただいて食べていただくのもおすすめでございます。で今映していましたパンとかジャムとかもチーズの食べ放題に含まれていますので、ぜひ試してほしいです。またこの日はいただかなかったんですけれども、豊富な品揃えのスイーツも魅力的でございまして、バスク風チーズケーキやクラシックチーズプリンなどのチーズ系スイーツに加えまして、ホットアップルパイやガトーショコラも美味しいと評判でございます。さてそんな中いただきましたのは、先ほどから申し上げていますパスタコースというランチメニューでございます。ちなみにランチメニューに関しましては、他にはライスコースとミートコースというものもございました。まずコースの最初にいただくことができますのは、こちらの前菜盛り合わせとサラダというものでございまして、少量ずつお皿に盛っていただくことができます。この日はアルコールいただかなかったんですけれども、アルコールと一緒にペアリングしていただくというのも個人的にはぴったり合いそうだなと感じました。さてまずこちら映していますのは、友人が頼みましたエビのトマトクリームパスタでございます。とても綺麗に盛り付けていただきまして、このソースが濃厚で美味しかったというふうに伺っています。他には生ハムのペペロンチーノとか、あとはカルボナーラなんかもございました。あとライスメニューですとタイレットカレーとか鉄板ライスカルボナーラ、他にはロコモコなんかもございましたね。そして私はこちらいただきましたのは王様のブッラータチーズボロネーゼでございまして、こちらはパスタコースにプラス500円でいただくことができるんですけども、チーズの魅力を存分に感じられるメニューになっていますので、ぜひともお試しいただきたい、そんなメニューになっていました。
ちなみに先ほどアルコールのペアリングもおすすめかなというふうに申し上げたんですけども、セットドリンクにプラス料金350円程度していただくことで、ビールとかハイボールとかグラスワインのアルコールに変更もできますので、ぜひそちらも頼んでほしいです。さて、こちらブッラータチーズにナイフを入れる様子を映してるんですけども、中に包まれたチーズがとろけ出していく様子も食欲をそそられますので、ぜひともお試しいただきたいです。もちろん先ほどの食べ放題チーズと絡めていただくのもおすすめかなと思っています。さて、他にはランチのミートコースというものもございまして、十勝牛のランプ肉のステーキなんかはプラス300円でありましたけれども、過去に私がご紹介したこちらの鉄板焼きハンバーグチーズソースなんかもございまして、こちらも見た目的にもとても楽しめるような麺になっていますので、気になる方はぜひこちらもお試しください。ちなみにこちらのハンバーグチーズソースに関しましては、プラス料金なくいただくことができましたので、そういったコストパフォーマンスの面でもとてもおすすめかなと思っています。このハンバーグを食べた後に残るチーズの焦げた感じとかもとても美味しかったかなという印象です。続いてご紹介しますのは同じくみなとみらい付近なんですけども、どちらかというと馬車道から近い位置にありますクルミッコファクトリーでございます。先ほどのマリン&ウォークという施設からも歩いて行ける場所にあります横浜ハンマーヘッド内にあるお店でございます。鎌倉発祥の菓子店でございます鎌倉紅屋。そんな鎌倉紅屋の銘菓の中でも特に人気の商品クルミッコを名前に含めましたクルミッコファクトリーがこちらのお店でございます。クルミッコファクトリーさんが入っていますこちらの横浜ハンマーヘッドに関しましては過去の動画でも何回かご紹介しておりまして、そちらのお店もとてもおすすめでございますので、ぜひ過去の動画も参考にしてほしいです。こちらはキャラメルにくるみを練り込んで焼き上げたクルミッコができる様子を併設された工房から眺めることができるのも店舗の魅力になっています。今映しておりました1枚の大きなホールくるみっこからはなんと135個のくるみっこが誕生するということでございます。くるみっこの生地を伸ばしている様子から確認することができまして、厚みを均一にするプロの技はもちろんのこと、機械でカットや個包装まで自動で進められていく様子は圧巻でございます。また焼き上がったくるみっこは保管庫までくるみっこ運ぶくんというもので運ばれていきますので、その様子もぜひ確認してみてほしいです。こうやって一つ一つカットされて個包装されて運ばれていく様子なんかは、例えばお子さん連れなんかでもワクワクすると思いますし、私自身もこういったものを見ていてなかなか飽きないような様子だなと感じました。そうやって製造されましたくるみっこ、こちらのお店でもお土産として購入いただけるんですけども、この日も昼過ぎにかかってもうすでにほとんど完売してしまっていましたので、購入を考えられている方は少し早めに訪れてほしいなと思っています。またくるみっこ以外にもこちらの鎌倉だよりというサブレも人気でございますので、もしくるみっこが完売していた場合に関しましては、こちらの鎌倉だよりを買っていくというのも一つの選択肢になるかなと思っています。またくるみっこといえばこちらのリスのイラストもとても可愛らしいですよね。マグカップとかコースターとかもございましたので、気になった方はそちらも購入してほしいです。見る、味わう、体験する3つの要素を一度に楽しめますのがこちらのくるみっこファクトリーの魅力でございます。ここでしか販売されていない限定デザインの製品も販売されていますので、鎌倉で訪れたことがある方に関しましてもぜひとも足を運んでほしいようなお店でございます。さらにこちらテラス席も含めてたくさんの席がありますので、ハンマーヘッドの奥側にあってちょっと並んでいるなという風に感じる方も多いと思うんですけども、ちょっと奥に行っていただきますとこういったテラス席でも楽しめることが結構ありますので、ぜひともお試しいただきたいです。ただ浜辺でございますので結構風が強かったりというところがもしかすると難点になるかなと思っています。今回頼まなかったんですけども、くるみっこパフェというものもおすすめでございますので、スイーツ的な方はぜひともお試しください。さて、この日いただきましたのはこちらの抹茶ラテとオモニエールとキャラメルラテでございます。こちらの抹茶ラテは先ほどご紹介しました同じく鎌倉紅屋の名物サブレ鎌倉だよりをモチーフにした抹茶ラテ、そして手前にありますのはくるみっこの自家製キャラメルを使ったキャラメルラテでございます。さらに中央にありますのは焼いたクレープ生地で具材を包んだフランス菓子オモニエールの和スイーツ版でございます。どら焼きの上に乗っけていただいて中にはあんこが入っていますので、鎌倉初のブランドという和の雰囲気も感じられるようなそんなスイーツだったかなと思っています。続いては2022年12月6日にリニューアルオープンをしました横浜の有名スポット横浜赤レンガ倉庫でございます。
こちらは2022年の5月から大規模改修工事のために休館してたんですけども、文化商業施設として開業してから初めてのリニューアルを経て、昨年12月に再オープンしております。リニューアルのコンセプトはブランドニューゲートでございまして、横浜の赤レンガ倉庫を横浜と世界、日常と非日常、過去と未来をつなぐ新しいゲートとして位置づけています。リニューアル後にオープンする約66店舗のうち25店舗が新規出店だということでございまして、横浜ゆかりの企業や老舗の新業態、初出店の店舗が続々と登場しているということでございます。その中、今回ご紹介しますのはこちらのユニコーヒーロースタリーさんの横浜赤レンガ倉庫店でございます。ユニコーヒーロースタリーさん自体が店舗ごとで全く違った内装外観を備えているんですけども、その店舗設計自体がこだわりのある素敵な空間になっているかなと思っています。こちらの横浜赤レンガ倉庫の店舗に関しましても、ブルックリンスタイルの内観を採用した内装になっています。レンガやタイル、コンクリートなどヴィンテージ感の高い素材を集めたのがブルックリンスタイルでございますので、ぜひそういったこだわりも目で感じてほしいです。店内のインテリアに関しましても、赤レンガの風合いに合わせてヴィンテージ感のある色合いになっていますので、そういったところも含めまして、先ほどご紹介した歴史ある横浜赤レンガ倉庫のリニューアルを表現しているのかなと感じています。また、こちらの横浜赤レンガ倉庫の店舗は、フードメニューが他店に比べて非常に充実しておりまして、生麺を使ったパスタをはじめ、ワッフルやポテト、サンドイッチなどランチ時にも十分に活用できそうです。ちなみに過去には日本大通りの店舗や館内の店舗、みなとみらいの店舗もご紹介していまして、それぞれ素敵な魅力に溢れていますので、ぜひ過去の動画も参考にしてほしいです。こういったバスクチーズケーキや固めのプリンなんかも販売されていますし、カヌレもありますので、コーヒーとともにカフェタイムにお試しください。もちろんテイクアウトでもおすすめでございます。こちらの横浜赤レンガ倉庫内には他にも気になるお店がありますので、また横浜特集する際にはそういったお店も行ってみたいなと思っています。ちなみに1号館の1階には赤レンガ倉庫の歴史を振り返るような展示スペースなんかもありましたので、そういった展示が気になる方はそちらも訪れてみて横浜の歴史に触れてほしいなと思ってます。さて、お店のご紹介に話を戻しますと、こちらのお店では限定のメニューもいくつかありまして、インスタグラム等でご紹介されていますので、ぜひ訪れたタイミングではインスタグラムもチェックしていただいた上で注文していただくといいかもしれません。この日は水出しコーヒーを注文しまして、テイクアウトで飲み歩きしながらいただくことにしました。以上、今回は横浜からおすすめなカフェを5選ご紹介させていただきました。レトロな空間が広がっていたりとか、海辺がとても美しかったりとか、あとは工場併設の空間があったりとか、まさに港町横浜らしさを感じることができるような特集だったかなと思っています。横浜はこれまでに5回ご紹介しまして、いずれも全く違ったコンセプトでご紹介していますので、皆さんの中でも一つずつ確認していただくと、より横浜の魅力に触れることができるかなと思っています。もちろん最後ご紹介したような赤レンガ倉庫を中心にご紹介できてないお店はたくさんありますので、ぜひ第6回、第7回と続けていきたいなと思ってますし、今のところ神奈川県はそこまで多く特集できてないので、横浜や川崎、武蔵小杉以外にもいくつかご紹介できればなとは考えています。ぜひ皆さんの方でも気になる街がありましたらコメントで教えてください。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。